午前11時過ぎ、札幌市厚別区厚別西4条6丁目のスーパー西友厚別店で火事を目撃した人から警察に通報がありました。警察によりますと、屋上で段ボールが燃えているとの情報があり、現在消防が消火活動を行っています。